人間っぽい行動をする動物4選。象。象は亡くなった仲間の骨を覚えていて、通るたびに鼻で触れる。カササギ。カササギは鏡を見て自分を認識できる。オランウータン。オランウータンは雨が降ると葉っぱで傘を作る。イルカ。イルカは遊びを覚えて楽しむ。